こんにちは、たくみチャンネルです。本日はですね、この城南島海浜公園に、来ているんですけど、今回はその少し横に白バイの、練習場みたいなのがあるので、そちらをちょっと映していこうかなと思います。ちょ、ここ路面が悪いの危ないの。このような感じで、カラーコーンの横を通り抜けるような形で練習をしていて、向こうにはパトカーなんかもなんか動いてますね、向こうの方で。いや、これはすごいですね。この曲がる時の角度のこの付け方というのも、この白バイの一つの練習の難しい点であってね。このような感じで白バイの練習場がここにはあります。定期的に行っているものなのかなと思ったんですけど、あんまり分かんないんですけどね。僕はここで見たのは今回でこれで初めてですね。ここでね、本当練習してるのを見られるのは、来てたまたまだとしたら本当にレアだと思いますよ。毎週来てればね、土曜日とかに、そうすれば見れることはあるかもしれませんけど、たまたま見られることはあまりないでしょう。ということで、このような動画でした。ご視聴ありがとうございました。